はい、こんにちは、ジャムです。今回は先日で視聴したホイヤーエクスドライブアニメテッドの動画撮ろうと思います。ってことで、まあ今回何やるかっていうと、困ったことがあったら相談してください。前回ね、これか、前回手に入れ、貫突した、キリカの被災業者アウトなんだけど、上限突破の素材が集まったので上限突破しようと思いますという動画です。これでね、調べに続いて2人目だね。上限解放ね。いやね、これがね、最後まで集まんなかった。なんかね、あと3つ足んないみたいな状態でね、ずーっとタイのマルチやってて、もうね、全然落ちねえと思ってたら最後の最後で5個落ちて、いやー、やっと揃ったよっていうね。もう本当にね、みんな足んなかったのにね、こっちとかばっかり落ちるんだよね。こういうのとかこういうの。あとこれか。で、これだけもうずーっと落ちないから、もうこんなに集めるの大変なのかよって思ったからね。てわけで、上限解放します。いきます。これでやっと2人目だもんな。よーし。でまだ強くなるんですか？自分の才能に驚きを禁じ得ないです。はい、ってことで、まあ上限解放できましたと。これでかなり強くなるね。でね、ちょっとね、今ね、この土属性のミクさんがね、ガチャが来てるんだけど、まあ次なる上限解放ね、ちょっとあと3枚なので、遅くまでお疲れ様です。まあね、目標見失っちゃうよりは、ここで引いちゃうのも良いかなと思いまして、3回だけね、3回だけっていうか、まあ3回で貫突なんだけど、限界突破フルバーストガチャっていうことで、ミクさんのやつね、最後に3回引いて、今回の動画は終わりにしようと思います。ってことで、引きます。まあ途中でね、何か他にも当たりがあればいいんだけど、おっと、黄色が3つあるわ。おーっと、こっから星5出たのはメモリアでもまあいいか。あ、もう一個あった。見逃してた、今一瞬。そして、新勝人。はい、これが確定分、まず一個。はい、スキップ。さすがだな。どうだった？はい、二回目。とりあえず2枚ずつか。まあ星4の方から開けて、これは、ああ、ここで確定枠か。こっちは、ああ、メモリアか。はい、まあそんな感じね。これでもっと戦える。はい、じゃあラスト、とりあえずこれでまた次のね、上限解放の目標ができたので、まあ目標をね、見失わずにやれるかなっていうことでね、まあ引いちゃいましたという感じですが、ああ、これはちょっと、なんか確定分だけっぽい雰囲気ですね。はい。新勝人だと？はい、そういうことでしたと。さすがだな。なかなかの結果だな。はい。まあそんな感じです。僕はもう寝ますけど。まあそんな感じで、まあ今回の動画はこれで終わりにしようと思いますが、
風月の失踪の調べに引き続き、引き上げをシャウトのキリカも、まあとりあえずね上限解放できましたということでね、まあレベル上げはね別で後でやっておきますって感じで、今回の動画はこれで終わりにしようと思います。ありがとうございました。よいしょ、あ、まあ横になっちゃうんだけどね。